はい、ということで始まりました令和荘のお時間です。いや今回ね僕の企画なんですけど、はい、ちょっとねまたね令和荘の食料問題を解決したいなと思いまして。もうずっと解決したい、ね、問題じゃない可能性ある。確かに今回はね魚をさばいてみんなで食べようと思います。はい、でね今ねこうやってみんなでねつらつらととあるお魚屋さんに向かっております。おおいいね。みんなどこだと思いますか？魚屋じゃないの？魚屋じゃ狭くいけないわかんない。もう YouTuber の聖地的なね魚屋さんがあるんですよ。なのでね今からそこに向かっております。あの変な魚おじさんのお店しかないでしょ YouTube の聖地といえば。確かに聖地ある。まあねそれも一理あるね。変な魚おじさんにちょっと似てる。似てます。雰囲気が確かにちょっと似てるわ。確かに変なおじさん。変なおじさんだ。普通にどうも変なおじさんです。はい、変なおじさん魚。変なおじさん魚。魚じゃん。魚はもう魚じゃん。あ、すごい。あ戻っちゃう、魚に戻っちゃう。人間の姿から。あはい、ということでね、皆さん見えてきました。はい、あちらです。じゃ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 ん、見てください。あちら吉井池さんです。はい、これ、ま、とある有名な YouTuber が働いてたんですけど、はいはい、名前言っていいのかな。バンされるかもしれない。マジそんなにちょっと危険。いえ、ガーシー、ガーシー、惜しいです。ヒカキンさんです。全然違う。真逆じゃん。そう、ヒカキンさんが働いてたと言われる鮮魚店なんですよ。全然知らなかった。で、ものすごく品揃えがいいんで、うん、ちょっとここでね、いろいろと今日の品揃えを見つつ、魚買っていこうと思います。うお、楽しみ。イエーイ。ヒカキンさんに会えるかな。なんかね、楽しそうだね。ね、なんかプレオープンって書いてある。じゃあちょっと買いますか。うん、確かに。ね、買いましょう。ほら、吉池さんならではのソフトクリームがやっぱり充実してますね。すごい。新鮮な。ね、ここでしか食べれないか。サババニラとかあるんで。サババニラ怖いな。はい、来ました。すごい。これがサバの竜田揚げで、はい、これがサバの竜田揚げ。はい。で、これが鮎の塩焼き。鮎うまそう。で、こちらが名物のソフトクリームですね。違うなちょっと。ちょっと違う。いただきます。うわ、うまそう。うまいっす。いただきます。おい出た。うわ、もうタコ生きてますよこれ。ちょっとやはり言わない。刺身でいって。うわ、そば。サバいただきます。大きいよ結構さ、もうね口の中で溶けてなくなりますわ。デザートみたいな感じ。感想が。やっぱり食レポむずいっすよね。え、そんな感じなんだ。かき氷。いや、これ吉池さん。一番力入れてるんじゃないですか。これ絶対名物ですよね、これ。それ名物。いただきます。うわ、お最低だな。おい、二口目行く前に言うんだよ感想を。ということでね、吉池さんの店頭まだお店に入れてません。ということで、入っていきますか。行きましょう。マイプルーバー。あれにしますよ。あれ。あれ美味しいです。昨日食べたら美味しいよ。あれ4000円。いただきます。はい、どうぞ。ありがとうございます。ありがとうございます。あれ、その中にね、うん、何なんかいっぱい入ってる。なんかキャラメル美味しい。駅前に売ってて、それで、買ってきました。ああ、うん、こわっ。令和荘作った人と長くいる人が一番怖い。でもね、みんなおかしくなってそれでは、買ってきましたー。イエーイ。あー、汚い。よいしょー。当然のように
ね、それじゃあね、サムネを撮りますか、みんなで。おっくんが。おっくんがどうしたの？どうしたの、おっくん。食べたかった。え？おい。僕ちょっと撮影の予約入れちゃってて、お店に。うわー。撮影行ってくるんですけど、いいですか？分かった分かった。撮影の食える何で撮影行くんだっけ？今日は、甘いもの食べてきます。甘いものパフェですね、多分。パフェの食べ放題。パフェの食べ放題。いやー、でも頑張ってますよ、ここね。今、チャンネル登録者数が5万9400名。うお、あと6名。すごい。あと2日あればいけるんで。すごい。いや、すごいね。ここでね、ちょっと、いや、まあね、体調に気をつけながら。確かに。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ぜひ、OK、頑張ってねー。頑張って。頑張れ。すごい、頑張れ。いやー、これがね、YouTuber シェアハウスの、ね、リアルですね。みんなそれぞれの撮影があるから、途中でみんなが、先頭に送り出すみたいな、頑張ってこいみたいな。そうですよ。じゃあ、こちらはサムネ撮ってきますか。そうだね。うわっ、でかーい。立派な稲田である。すげえ、あ、いいね。あ、笑顔ですね。誰が？あ、これ笑ってる、笑ってる。死んでも笑ってるな。平和そうに来れて嬉しそうな。どうする、これを2人で持って、あの、巨大にするのか。じゃあ、2パターン取りますか。あ、そうだね、そうだね。じゃあ、それだけのバージョン。なになになに、口からなんか出てきた。口からなんか出てきた。いいリアクション、リアクションを。その前もね、魚の時はこんな感じだった。見ました、みんな見ました。何も出てなかったよ、大丈夫だよ。出てたって。あ、でももう出し切った。あ、出し切った。うん、うわー、怖い、怖いわ。こっちの方が怖いわ。ねえ、なんか出た。はい、もらってます。今こんな感じ。でもなんか動いてる気がする。え、ちっちゃくなりません？なんで小さくなってる？なってますよね。確かに生きてるわ。セクハラで訴えられないけど。確かに。俺たちがなかなか、あとでアイリーが声を上げた瞬間で僕ら確かに。やりたい。いや、え、見なくていいですか、なんか。分かんないけど。やってみましょう。もう猫触るようなストレスにしてるじゃないですか。粉々になったらごめん。まず頭を下ろすよね。ここのさ、こういうところからやるみたいな、あるじゃないですか。そんな気がする。ね。じゃあ行きますよ、頭。え、買った。気をつけてくださいね。え、最初お腹悪いんじゃねえの？ここから。はい。うわ、なるほど。うわ、ちょっとこれはあんまり見せられないかもしれない。確かに。シャワー、もう手でかき取っちゃっていいと思う。おお、うわ、ね、もうモザイクかけなきゃいけないですから、これモザイク、モザイクかけなきゃいけない。モザイク、誰にモザイクかかるかな、これ。すげえ、こんな感じなんだね。楽しい。おお。もうちょっと切らないと。もうちょっと開きましょう。あ、でも血の匂いがしてきた、だんだん。うん、嘘、魚の匂い、うん、うわ、そのエラ欲しいです、ちょっと。エラ欲しい。使うし、見たい。おしゃれですよね、エラって。ルックブックエラのルックブック、エラルックブック、シーンとな。じゃあ、この頭落とします。はい、はい、おお。重い。あれ、歯が入らない。この大きさだとやっぱ硬い。おー、来た、入った、綺麗に。あー、でもやっぱり試合取んないといけなかったな、もうちょっと綺麗に。はい、こんな感じですね。もう近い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 、うん、近い近い近い。どうしたどうした、こんな距離感でこのこの人口密度で魚行ってきたまえてるの見たことない。確かに、絶対みんな他の YouTuber いないっすね。うわー、どっから行くんだろう、これ。一回適当にやってみていいですか。はい、適当にやってみる。まあでもね、おお、いいじゃん、いいじゃん。背骨に沿っていく感じっすよね、結局は。うん、あ、気持ちいい。うまい、うまい、うまい。おー、どうでしょ
うまーい。まあ。来た。ピッて。あ、うまい。いいんじゃない。そうや。いいんじゃない。それだわ。いいんじゃない。どれ系やってた？どれ系やってた？やれましたか？もういけるんちゃうんこれ。おわ、めっちゃ綺麗、めっちゃ綺麗、めちゃくちゃ。さあ、寿司屋でアルバイトしてた娘、魚を取ってきたと言われて、確かにガッツリ骨、うん、結構初め硬いと思う。あ、いい、入ってる。気をつけて、気をつけて、はい、気をつけて。いいよ、いいよ、うまい、めっちゃうまい。え、本当ですか？いいじゃん。さあ、お寿司屋さんでバイトしていたあの時の板前さん見てますか？見てますか？立派に今、魚をさばいてます。あ、止まっちゃう、ここで。あ、肩いってたもんね、現在も。気をつけて。うん。あ、来た。あ、いいよ。はい、せーの。うわー、めっちゃ綺麗。うわー、綺麗。めっちゃうまい。綺麗。あ、まあ、うん、素晴らしい。よかった。よし、次、皮だ。皮はぎ。皮はぎ。頑張れ。はい。うわ、気をつけて。うん、こっか。頑張れ、あとちょっと。もうちょっとです。あ、もういいかな、ここら辺。あ、来た。よし、これで、カカオ。はい。落とす。きたー。まあ、綺麗にできたんじゃない結構。はい、こんな感じでーす。見てない。さすが。見てないですよ。ひどいですよ。ひどいな。すごいな。さすが。ありがとうございます。なんかね、気まぐれクックさんも見てたら、ここを。すげえ。すごい。で、まずは。薄いんですね、結構。そう、びっくりした。うん、で、これを剥ぎます。すげえ、こんな感じだったんだ。これやっぱ YouTube で、あれに似てるってよく言われてますからね。ね、ちょっと卑猥な感じにね、確かに見られがちですけど。で、殻を外します。で、玉と説明の仕方よ。すげえな。うわ、すごいっすね。すげえ、なんだこれ。こっちの部分、竿の部分を一度茹でて。え、あ、茹でんの？はい。あ、でもこれ独特なさ、この貝の匂いあるよね。確かに牡蠣っぽいっすね、でも一番近いのは。じゃあ、いきます。はいよ。ここに入れると、意外と皮は薄いよね。うん、ほんとだ、ここスッて入る。うわっ、ピューピュー出てる、ピューピュー出てる。お尻から出てる。どうやっても卑猥になるね。この逆から出てるもん。これで皮を外して。変わった形してるな、ほんとに。ルイー、ルイー、できたー。オッケー。玉の部分を外してください。30秒。うわー、なんだこれ。おー、抜ける。おー、見てこれ。気持ち悪い。見せてください。見せてくれ。行くよ。気持ちいい。なんか水ムフースみたいなさ。確かに水が入ったらどうする。抜けるか。あ、ほんまや、入った。すごい奇妙な触り心地。なんかチューベットみたいなさ、凍らして冷やしたくなる。ドッキリで。タイトルの付け方めっちゃむずいね。ミルガイの剥いた皮の中に水入れて凍らせてチューベットにしとくドッキリ。理解できない、あんまり。タイトル収まんないな。こちらは何をされてるんですか？こちらですね、オーナーが、はい、フライを作れと、はい、食べたいって言ってたんでね。確かに、なんかすごい。その量がフライできそう。はい。もうちょっと怖い。もう少々お待ちください。はい、寝てるから。怖い。タルタルもよろしく。タルタル作れる、この人たち。ケンプーがいたらいけます。ね。よし、じゃあ、いいかな。うわー、ありがとう。来るよ。いきますよ、じゃあ。いきますよ。せーの。うわー、いいよ。ナイスストーン。もう一気に。それで。ありがとう。うれしそう。こちら。はい。
何でしたっけ、この魚。なんだっけ。何でしたっけ。アジ、アジか。アジ。いなだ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 のフライ、完成でーす、はい。めっちゃ美味しそう。めっちゃ美味しそう。黄金色に輝いてる。いい匂いだ。よし。どんどんできてますよ。ちょっと矢崎さんメニュー紹介してください、ね、これがアイリーが作ってくれた稲田のフライです。うまそう。でこれがケントゥーがさばいてくれた稲田のお刺身。うわー綺麗。そして僕がさばきました白ミル貝ですね。すげえ。でこれ内藤さんが金に物を言わせたウニです。はい、お金ってすごいね。まあね、他にもこれね、牡蠣があったりとか、これ味噌汁があったりとか。味噌汁じゃあ、食べてきますか、皆さん。いただきましょう。じゃあ、矢崎くん、ファーストバイト、やっぱり結婚者なんで。じゃあ、本当にいいんですか、僕。結構テンション上がってますよ。本当に。じゃあ、いただきますね。はい、じゃあ、まずはウニから。今までの意味よ。ちょっとね、お刺身小さいのは僕らが不安だったからっていう。ちょっと怖かった。もちろんね、大丈夫だと思うんです。はい、あーでもちゃんとしてますね、すごい綺麗ですね、うん、すげえ。じゃあいただきまーす、うん、うん、普通に美味しい。うわー、よかった、よかったー、よかった。いただきます。うまっ、に普通に美味しいですね。もっと刺身でよかったかもしれないね。いきます。めっちゃ美味しい。普通にうまい。ねえ、もっとやればよかったですね。確かに、うん、700、あ、900円か、900円でこの魚買えて、うん、めっちゃコスパいいじゃないですか。スーパーのパックより全然美味しい刺身だな。美味しい。すげえ。え、すごい。じゃあちょっとみんなで食べていきましょう。はい、いただきます。よし、あ、じゃあアイリーが作ったフライ、はい、フライ、いただきます。めちゃくちゃ美味しいです。身がほろほろ。美味しい。よかった。いただきます。うまっ。あ、うまっ。めっちゃ美味しい。ウニめっちゃうまい。うん、うまっ。うまい。全部めちゃくちゃ美味しい。マジでうまい。本当に身がほろほろ。うん、お願い。じゃあ僕がさばいた、うん、白ミル貝です。見えるかな、これ見えるかな。うん、コリコリ、うん、めちゃくちゃコリコリ、うん、コリコリ聞こえる、うん、うわっ、いただきます。ケントゥーがなんかさ、もう鍋をぶっ壊す勢いでさ、つついてるから。頭うまい。頭好きだもんね、ケントゥーの色。はい、皆さん口開けてください。いただきます。うん、ちょっと食べてみる。うまいんだけど、うん、なんか想像してた感じじゃないの。はい、ということで食べ終わりました。美味しかったです。美味しかったです。めっちゃ美味しかった。思った以上でした、うんうん、確かにレベル超えてたね、うんうん、あ、おっくんだ。あっ、あ、普通に。あ、ウニが、ウニがちょっと余ってるから。そうだ、ウニとミル貝もあるからね。そうだね。まあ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 、まあ、奥の中東にはそうだね、二人にもちゃんと、もうウニと見るから。いや、マジでうますぎて、普通に何も考えてなかったもん。無言の時間ありましたね。みんな食べてた。ということで、これでね、令和層の食料問題もね、だいぶ解決したんじゃ。この程度毎回言ってる。終わった後クソ制作。じゃあこれでね、みんな動画制作頑張れますか。いやー、あー、ノボワン。クソチェネラクソツリー。はい、ありがとうございます。いやー、美味しかった。